ビビファイボーカルスクール講師のみっこです。今回はいつものボイストレーニングチャンネル番外編でお届けします。お隣にいらっしゃるのが前にもねちょうど年明け一発目の動画でゲスト出演してくれた美容家のゆみ先生でございます。ゆみです。最近なんか毎日一緒にいるよね。そんなね、今日はゆみさんにちょっとご相談というかアドバイスをいただきたくて、これあの YouTube 出演してもらってます。今回はね、はい、あの私ほらアーティストのアートワークのお仕事もしてるんですよ、はい、最近だとちょっと美意識の高い男性アーティストの撮影をしてきたんです、うんうん、おでね、その時に、まあ、その子の CD ジャケットとか、うん、まあ、アーティスト写真、宣材写真とか、うん、ポスターとかを作ってほしいですっていうご依頼いただいて、私デザイン関係もお仕事してるんだけど、でその子と撮影をしててね、ほら今さ男性って美意識高いじゃない、女性と同様にさ、みんなパックしてたりしますもんね。お化粧までしてる時代じゃないですか、うん、だからね、そういったあの男性にもこれ見てね、うん、あの役に立つ知識をちょっとねお届けしたいなと思ってるんです。いいですね。その子がね、あのこのねコロナのあれで、もともと肌綺麗な子だったんだけど、うん、マスクで荒れちゃって、うん、あの結構もう黒く残っちゃってる、赤が黒になっちゃって、ボツボツがみたいな、デコボコしちゃってみたいな、でもうね嫌なんだって本当に、こんな自分が、そういった場合でもお化粧水でこうやったりとか、男の子ながらにやってるんだって、やっぱりでも全然治りませんと、そうやってもう後になりかけちゃってる場合とか今多いと思うのよ、このマスクしてた中でね、取りますもんねマスクもね。ちょっとね、あの専門的立場からのご意見をね、うん、いただきたいなと思っております。なるほどなるほど、まあ、あのうちのサロンもねマスクなんかあの OL さんなんかは、うん、あの一日中するので、もうニキビとか、うん、くすみとか、うん、であの髪じゃないですか、うんうんうん、髪ってあの顔の蒸発率より高いんですよね、まあ、フェイスパックもそうですけど、濡れたものを、まあ、乾くまでやってやろうとか思う方いらっしゃると思うんですけど、入ったものがあの髪に吸われちゃうんですよ。でそういうのもあるし、マスクに限っては、まあ、男性は皮脂が多いっていうのと、あとね実はお口の中の菌だったりするんですよ。怖い。そう、歯磨きが悪かったり、まあ、歯槽膿漏が虫歯があったりとかして、まあ、あの冬場だと眼鏡が曇るじゃないですか、うん、1日に 500ml ぐらい水を吐いちゃってるんですね私たち。でそれがマスクの中に、まあ、充満するというか、うん、まあ、その湿気が、うん、それが結局こうばい菌になって、で擦れる、髪で擦れて、まあ、見えには見えないけど傷になってるところでばい菌が、でこう肌がどんどんこうくすんでったりとか、うん、まあ、してしまうんですよね、うん、で、まあ、まあなってしまったものはしょうがないので、そしたら、まあ、体内水分量をまず上げて、まあ、こう新陳代謝を良くするっていうのと、あと、まあ、皮膚にもよるけれども、スクラブ、うんうん、例えば蜂蜜とあのお砂糖とか、うん、お塩だとちょっと刺激が強いので、蜂蜜とお砂糖とかヨーグルトとお砂糖とかでこうちょっとスクラブにして、肌の表面をこうちょっとツルツルさせていく、うん、そう、それであのちょっと置いといて、でまだザラザラがある時にこうくるくるくるってやって、ゆっくりやって、ちょっとそのまま置いといて、お風呂の中で、家にあるものでできるの？できます。へー、知らなかった。そう、まあ、肘とかね、かかととかは、うん、まあお塩と蜂蜜とかがいいんですけど、お顔はお砂糖がいいんじゃないかな。へー、さすがですね、専門の先生は言うこと違う。ヨーグルト食べて2口分だけ小皿に入れて、うんうん、でお砂糖を足してそれでちょっとくるくるして置いとく。ザラザラしてるのがいいんですけど、わざわざそのお金を出して何かこうスクラブ剤を買ったとしても肌に合わないこととかも多いので、うんうん、もう口から入れて大丈夫なものはいいんじゃないのかなと思います。それでやっぱり言うてもザラザラしたものをくっつけてるので、しっかり洗ってもらって、で
保湿してもらって、でもだんだんこう日光が強くなってきたので、日中はビタミン C のものだとシミになっちゃうんですよね。ビタミン C のものだと、そうです、よくキュウリパックなんか朝やっちゃうとシミになっちゃうので、うん、あの夜だったらあのビタミン C がたくさん入ってるものいいんですけど、まあ、朝だったらそうあの美白って書いてあるやつだったらいいですけど、あのビタミン C がたくさん入ってても美白とかあの UV って書いてないものはシミになりやすいので。なるほど、うん、じゃあビタミン肌がさ綺麗になるとビタミン C 入ってるものいっぱい取るじゃない、うんうん、朝それ塗ってったら逆効果。そうですね、だから今は大手メーカーさんでも何でもいいんですけど、夏用のちゃんとしたお化粧水、クリアファンデ、クリア化粧水とかがあれば大丈夫かなと思いますけど、うん、じゃあさ、その蜂蜜と砂糖のこれを繰り返すと、その荒れた肌が、うん、鎮静されていく、消えていく、まあ、本当に蜂蜜なんかこう美容とこのお肌の話ってすごい難しくて、うん、賛否両論、まあ、いろんなものがあるんですけど、まあ、肌に合わないはもちろんある、うん、けれども、まあ、一番安全では、あの防腐剤が入ってないので、うんうん、まあ、安全なのと、まあ、週に1回ぐらいやってもらうのが、まあ、いいんじゃないのかな、うん、週1回で大丈夫、はい、うん、で女性は男性もそうか、お顔だけじゃなくて、うん、デコルテ、首とかね、デコルテとか、うんうんうん、上とか、うん、伸ばして伸ばして、うんうんうん、いいんじゃないかな、うん、じゃあ今から、うん、化粧水とかね、乳液ってどんなものを選んだらいいのかっていう話をちょっと聞きたいんだけれども、うん、これ ね、女性も男性もね、うん、使ってる方は多いと思いますので、私ね、うん、人それぞれによると思うんだけど、うん、薬用化粧水ってやつ、うん、薬用がつくもの、うんうんをやっぱり薬用だからお薬として、あ、いいんだなと思って若い頃めっちゃ使ったら隙間なく湿疹ができたことが3回あるんです。でも薬用とつくものはちょっと怖いと思って、もう今どんどん年取れば取るほどね、あのそういうなんていうの、いろんなものが入ってないより自然なものってなってたわけです。そしたらできなくなってきたのね。その薬用化粧水っていうのは使ってる方いると思うんだけども、どう思います？まずね、化粧品全般っていうのは医薬部外品っていうものになるんですよ、うん、全部が医薬部外品っていうものになるんですけど、うん、まあ、その中に入ってる成分の量で、うん、その普通の化粧水なのか、まあ、薬用になるのかっていうのがまあ決まってくるんですけどね、うんうんうん、本当に薬用で綺麗になる人もいれば、うん、リコみたいにこう皮脂が多すぎてブツブツになっちゃう人もいるんですね、うん、皮脂が多すぎたんだ。へえ。で、あの化粧品に関しては私もサロンでよく言うんですけど、私に合うものは何ですかっていう質問あるんですけど、うんうん、化粧品に関してはあの合うっていう言葉がなくて、うん、合わなくはないっていう言葉しか存在しないんですね。それは、まあ、年も変わるし、ストレスも変わるし、季節も変わるし、温度も変わるので、その時々にアクシデントが起きなければ今の化粧水は合わなくはない。だアレルギーが起きなければ基本何でもいいっていうふうにしかお答えができないっていうのが正直なところなんですよね。じゃあ高きで高いほどいいわけでもないし、その通りです。はい、安くて自分に合うものがあれば、うん、もうバシャバシャ私はつけるんですけど、うんうんうん、私実はここ3年、うん、コロナになる、うん、なった時と同時ぐらいかな、うん、今私あの日焼け止め塗って今日はちょっとファンデーション塗ってますけど、うん、本当に薄いですよね。薄いです。私実はお顔洗ってお顔お水びちょびちょのままオイルを2滴しかつけてないんです。あ、今？はい、化粧水もつけてないんです。そのオイルは何？オイルはね、秘密なんですけどでも普通にホホバオイルとかその自分が好きなあのオイル、うん、なんか今いっぱい出てますけど美容オイル、うん、1滴とか2滴でもうイメージ的に言うとあのご飯あるじゃないですか、うんうん、ご飯ってあのほっぽっとくとカサカサになっちゃいますよね、うんうん、サランラップするじゃないですか、うんうん、そのイメージで濡れてるお顔にオイルでサランラップをするだけ。 あとは自己免疫能力とか自分が持ってる油とかでも大丈夫、うん、あんまりたくさんつけると
迷子になっちゃうので、うん、自分を信じて、うん、お水を拭かない、体中はほとんど拭いてないんですけど、うん、拭かないでもうオイルだけを本当一塗りするだけ、オイルですってよ、うん、そうで冬場はね乾燥したらあの目の下とか唇とかあとどこにでもつけると髪の毛もつけられるし、うん、女性の大切な場所とか、うん、全部全身つけられるんですけど、うんうん、それを1滴とか2滴つけるぐらいで、で男性の場合は皮脂が多いだけ、うん、先ほどそうですね、大丈夫、あと逆にねひげ剃りをなさってるからひげであの傷がついてる方もいるんですけど、うんうん、そういう方もオイル、私の知り合いは結構そういう化粧水もなんかアロエとかヘチマとか安いものをもうバシャバシャつけて、うん、でその後オイル一滴っていう風にしたらすごい綺麗になった子結構います。ああ、うん、そう、男性でもそうですね、メンズモデルの、まあ、お仕事もしてるんですけど、うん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 、モデルたちは結構そういう方が多いですね。なるほど、あんまりすごい、うん、なんかいろいろメンズ化粧品すごい今いっぱいありますけど、うん、まあ、引き算が大事かな、はあ、つけたらねいいもんじゃない、アイクリームとかもねやりすぎちゃうとこすっちゃうので、うん、目のシワができちゃったりとかするので、うん、私はつけてないですね。なるほど、うん、ツヤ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 もう私目尻のシワがやばいもんな、うん、あでもね目尻に関しては、うん、ちょっとなんか美容講座みたいな、目尻に関してはあの目の周りのドライアイが原因だったりするので、だからか、最近こっちの仕事を5年ぐらいずっとメインでやってたから、私とみっこのちょっと残念なところは目が大きいんですよ、うん、そうすると一人の人よりまばたきする回数が断然多いんですよ。あ、いいの、こう風が受けやすいですよね、細いの、うんうんうん、なのでこうこれだけ開くのか一人でこれだけ開くのかだと目の周りの眼輪筋っていう輪ゴムみたいな筋肉がどれぐらい伸びるかって言ったら一人の人が伸びないですよね、うん、二人の人がこう伸びるのでやっぱり目の周りはあのシワになりやすい、なりやすいんだ、気をつけないといけないかな。なるほど、皆さんいかがですか大変勉強になります。これはね男性も女性も本当に基礎化粧ってやつ、化粧なんていうの、基礎化粧です、ね、ベースの話だから誰が聞いてもいいお話ですので、うん、ね、ぜひこの動画あの一般の方にもシェアしてみてください今回はこんな感じで、うん、あ、はい、大丈夫かな、はい、大丈夫、由美先生ねあのこう知識多すぎて一個聞き出したらもうどんどん出てきちゃうから、この辺で一旦と今日は取っておきますねあと有料であと有料で、はい、だってそうでしょ、はい、あのほら雑誌のさ前お仕事でさ、うん、なんかほら2023年のコスメ大賞みたいなのが、うん、ありましたね、ああいうのの、うん、あれもほら参加してるって言ってたじゃないですか。そうですかね、もはやねあの1年で、まあ、通販っていうのができたのが最近ですかね、実はね、うんうんうん、10年ぐらい前の話なので、うんうん、もうあの選べないんですよ、もう分かんないのがいっぱい、あ、もう数が出ちゃってね、数が多すぎても分からないし、でも、うん、そのやっぱりなんかオイルが私いい気がするから、安くてアロエとかヘチマとかでバシャバシャ使える金額のものでいいってことだよね、うんうん、そうですそうです、オイルなんて一滴とかだったらもう全然減らない、減らないよね、うん、じゃあそんな感じで具体的に何がいいかはちょっとあなた次第ということですね。そうなんですよね、こればっかりはねお肌を見てみないとということなんですけど、うんうんうん、ぜひご覧ください。由美さん一元さんお断りじゃないですか、エステもうあのこちらのチャンネルを見たって言ってる方がいらっしゃったらぜひ私を通してください、はい、あのご紹介させていただきます、はい、それでは今回はゲストに美容家の由美先生を迎えしてお肌の基礎のね、大切な話していただきました。由美さんありがとうございました。ありがとうございます。それではまた来週お会いしましょう。みっこでした。またねー。